帰ろうか。ありがとうございました。ゆきちゃんです。こんにちは、ゆきちゃんです。ぽんちゃんです。今回はこちら、プラレールトミカが発車、プラレールのお店を紹介します。イエーイ。これ前から気になってたんですよね。開けるの楽しみだね。うんうんうん。それではパッケージを見て開封して実際にいろいろ遊んでいきたいと思います。はいはい。それじゃあレッツゴー。パッケージはこんな感じです。プラレールショップがあってトミカが発車するみたいだね。上を車両が走ったり後ろをね車両が走ることもできるみたいですね。パッケージを見ていきます。あ、これがスロープだね。なるほどなるほど。そしてこれが専用の1/2レールです。そしてきたこれですね。まだシールが貼ってない状態ですね。そしてシールが入っていました。ほう、じゃあシール貼っていこうか。はい、シールを貼り終わりました。プラレールショップって書いててね。これ見て見て、ポンちゃん、すごい量のプラレール入ってるよ。あ、ここ誰かさ立てるんだか、うん、ね、お店の人がねここ立てそうだね。ちーちゃんとか。うん、そうだね。ぐるっと見てみます。はい、こんな感じです。よいしょ。でここ上と後ろに黄色いレバーがついてますよね。これどうやって遊ぶのかこの後やっていきたいと思います。ゆきちゃんね。じゃあプラレールショップの後ろを走るこっちをちょっと組み立てたいと思います。はい。まずプラレールショップとこの付属のレールをこうくっつけます。そしてレールをちょっとつけてみたいと思います。よいしょ。はい。あ、ポンちゃんありがとう。じゃあこのトミカを乗せてみて、ここね。お、駐車した。それでは行ってみましょう。はい、それじゃあ出発してください。出発。よいしょ。おー、今出発したね。3、2、1、ゴー。おー、上手上手。これはどうなってるかというと、トミカをセットして後ろをプラレールが走るとこの黄色いところにね、この黄色いレバーに車両がぶつかるんだね。でぶつかって進むとトミカがね出てくるという仕掛けですね。うん、通るとここがね上に持ち上がるんだね。こうやって持ち上がって進むんだね。面白いねこれね。じゃあ次はこちらのプラレールショップの上を電車が走るような形を作っていきたいと思います。はい。そしたら今度は一回バラバラにしちゃって、うん、プラレールショップの上にこの付属のレールを乗せます。よいしょ。そしてレールをくっつけるんですけど、これちょっと落っこちちゃうので橋脚をつけましょうか。よいしょ。いいよ。はい、できました。やってみましょう。じゃあまたトミカセットするよ。おー、出発したよ。もう一回やってみようか。フイツワンゴー。おー、早っ。すごいね。うん、この仕掛けはこの黄色いレバー、これがまた車両に当たるんだね。こうやってねぶつかってトミカの駐車場のこの後ろの部分が持ち上がるんだね。それでピューって走るんだ。ちょっとこれね、これ、うん、ちょっとこれとこれがぶつかってね。うん、そうそう、ぶつかって走るんだね。面白い仕組みだね。じゃあ次はレイアウトを組んで実際に遊んでいきたいと思います。遊ぶぞ。あ、はい、レイアウトができたので実際に走らせていきたいと思います。はい、今回使う車両は E5 系、はやぶさと E6 系、こまちです。そしてトミカはさっきプリウスを使っていたんですけど、ちょっと走りが悪かったのでランサーに切り替えてやっていきたいと思います。はい、はい、じゃあ走らせていきたいと思います。はい。はい。3、2、1、ゴー。ゴー。お、来ました来ました。そして、どうかな。おー、すごい。
おうわ見えないかいってシューっていくね、うん、シューはい、駐車しようかね、うわうわぐるぐる走ってる、また駐車するのかな、後ろから出ようかな、ヒューすごいね、はい、今度はプラレールショップの上を通るレイアウトを作ってみました。それでは出発進行、ここに来ました。そしておいいね、あ、出たしました、そして後ろから出た後ろから出ました、この上通るのいいね、かっこいいな、ねえ、おお、かっこいい、ください、はい、じゃあまず駐車しよう、はい、そしてフラーレールを買った、で、やったそろそろ帰ろうか、ありがとうございました、また買いに来ました、はい、そしたら駐車して、じゃあ、そろそろ帰ろうかな、ありがとうございました、面白いね、ゆきちゃんね、今回はプラレール富加発車プラレールのお店を紹介しました、いかがでしたでしょうか、ぽんちゃんは今日どこが一番楽しかった、全部これ全部楽しかったね、うん、ランサーがさピューってすごいね、ランサーがピューって走ってるところも面白かったよね、うん、お店屋さんごっこできてすごく楽しかったなと思いました、でも最後まで見てくださって本当にありがとうございました、今回の動画が良かったなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくね、またね。